おもちゃのラインナップもいろいろあるんだな。お、ヒーローものの変身グッズもある。ここのボタンを押して、よし、変身だ。ファンタスティック。今にもヒーローが助けに来てくれそうです。ショーが好きなヒーローもいましたよね。おう、マジンダーだな。フィギュアはお気に入りで今でも大切にしてるぜ。セシルが持ってるやつはなんだ？積み木？はい、ビー玉を転がしてドミノ倒しにしたり、複雑な積み方で競ったりと、さまざまな遊び方ができるようです。みんなで遊べたら楽しそう。へえ、面白そうじゃん。でもこれよく見たら意外と頭使うかも。みんなで遊ぶ前に二人で特訓だな。おお、オフショット用のセットもかなりリアル。子供部屋みたいでワクワクするな。お任せって言われたけど、どんなポーズがいいかな。やっぱ子供に親近感持ってもらえるような優しかったり可愛い感じがいいんだろうな。ここにあるものは使っていいって言われてるから。よし、じゃあお前に手伝ってもらおう。可愛くてイメージぴったりだ。俺に合わせてカメラ目線でアピールしてくれよ。例えばこっちに来て俺と遊ぼうぜ。遊び相手がいないと俺は寂しいんだからな、みたいなイメージで。ちょっと照れるけど、これなら一緒に遊びたいって気持ちがちゃんと伝わるよな。よろしく頼むぜ、相棒。おもちゃの国の招待客、栄えある第1号がお前だ。手始めに飛行機のおもちゃとフライトなんてどうだ。俺様が案内してやる。落ちないように捕まってろよ。めちゃくちゃ賑やかだろう。ここは365日年中無休のお祭り騒ぎだ。なんてったっておもちゃは遊ぶのが仕事だからな。でもさ、やっぱお前がいなきゃ始まらねえよな。おもちゃたち、歓迎のラッパを鳴らせ。紙吹雪にシャボン玉、最高のダンスも忘れずにな。みんなお前と遊びたくて待ちきれないみたいだな。遊び方も想像も自由だ。まずはどれを選ぶ？子供も大人も大歓迎。おもちゃの国じゃ誰もが主役になれる。俺たちはいつだってお前と遊べるのを待ってるぜ。